売春防止法違反などの疑いで逮捕されたのは、大阪市の自称自営業、木村祐輔容疑者らです。警察によりますと、木村容疑者らは去年6月、大阪南の戎橋の下、通称グリ下に出入りする女子高校生を50代の男性2人に売春させた疑いが持たれています。警察は木村容疑者を70人規模の匿名流動型犯罪グループ特流のリーダー格と見ていて、2人が出会い系サイトを通じて稼げる仕事があると謳い、およそ130人の少女を集めた可能性があるとみて調べを進めています。警察は2人の認否を明らかにしていません。